いやー残念。朝起きたらプリンター止まってました。あと、ちょっとっていうかね、半分ぐらいまで来てたのか。残念。また一からやり直しです。どうもだるいもんです。今日はこれから、久しぶりに本当の久しぶりに、ちょっと海釣りをしに行きたいと思います。まあ海釣りといってもね、サビキ釣りなんですけど。まあでもね、行くにしてもなんか、ちょっと今日、晴れの予定だったんですけど、なんかすごい雲が厚いんですけど、大丈夫なのかな。まあ、雨が降らないことを祈って行きたいと思います。まあ、今日はこんな感じで Vlog スタートしていきたいと思います。よろしくお願いします。そして、釣りに行く前に、キャスティングによって、さらに釣り道具を増していきたいと思います。行こう。なんか釣り道具屋に寿司の道具が売ってる。釣り道具ってなんでこんなにお金がかかるんでしょう。ちょっと買っただけで あれよあれよとお金が飛んでいく。ああでもなんか今日曇っててちょうどいいかもしれないな。とりあえず港に到着。いやー曇ってるけど暑いな。そしてなんか今日はすごい人なんですけど、どうしてこれ釣るとかあんのかな。ここの港の名前平塚玉三郎漁港なんだ。正しくは平塚玉三郎、あらまた喋れてないけど、平塚玉三郎丸漁港です。顔は映せませんが地元の先輩と釣りに行きました。多分釣れないと思います。今日は一日のんびりぼーっとしてたいと思います。いやでも本当平塚のこんなところこんな人が来てるとは思わなかった。なんか今日は手を汚したくないので、こちらの簡単に入れられる網姫なるものを持ってきました。フルーティーな香りらしいよこれ。いや釣れてる。記念すべき第一投目。大丈夫ですよ。どこができてなかった。ちょうどね港の角っこなんで先輩は釣れないって言ってます。まあちょっと今日はのんびり過ごす。大丈夫。おかしな人と言われてるけど大丈夫。この先輩ね、オキアミがね絶対ね手に触るのがね、匂いがつくのが絶対嫌だから人にやらせて。ひどい人だわ。大体この人ね魚食えないんですよ。本当だ。ね、臭くないんだけど。入れさせられてます。もうあるって。そのチンケラスプーン。もう触っちゃいましたよ。もうあるしかない。これ見ないでしょ。食べれるよ。やっぱ餌つけたら一発だぜ。どうする？どうしましょう。はい。あ、すいません。なんでしょうそれ。ほら。本当だ。イワシ？いやー本当のんびりしてるわ。名前はわからない魚一匹とイワシが一匹釣れたんですけど、とりあえず魚を2匹釣ってぼーっとして終了です。
いやなかなか魚って釣れないもんですね。そして水を流してお掃除して撤収です。いやとりあえず釣りは終了。これからね友達とご飯を食べてから帰りたいと思います。いやなんか曇りなんですけどめちゃくちゃ疲れた。暑い、蒸し暑い。さあこれで帰りたいと思います。いやちょっと釣れなかったのがね、ちゃんとした魚なんて言ったらいいんだろう、もっと大量に釣れれば楽しいんだけど魚2匹だけだったんでちょっとがっかり。さあ帰ろう。帰るんじゃない、ご飯を食べに行きたいと思います。体がオキアミ臭い、魚の餌臭い。とりあえず味噌ラーメン来ました。こちら餃子に味噌だれってタレついてるんですけど、お醤油とかはこちらを使ってください。美味しくいただきました。さてと入りますか。今日も一日お疲れ様でした。ちょうどね今ご飯食べて帰りなんですけど、雨が降ってきたんで早めに切り上げてちょうど良かったです。まあ魚も2匹だけ釣れたのでまあよしとしましょう。まあまたね近いうちに機会があったら行こうということになったので、また海でぼーっとしに行きたいと思います。今度はねコーヒーとかちょっと持っていきたいと思います。うん、まあ今日はこんな感じで終了ということでお疲れ様でした。ではまた次の動画でお会いしましょう。ではではでは、チャンネル登録もよろしくお願いします。ではでは。